8時20分ぐらいからここに来て、まずお掃除をします。夜のうちに掃除機はかけてるので、朝来て滅菌だったりユニット、スピットの掃除をしたり雑巾がけをして、でその後朝礼をして、その後みんなで歯磨きをして、9時から診療がスタートします。ユニットが3台あるんですけど、2台が一応治療枠として使ってて、1台を検診スケーリングとして使っています。で午前中の診療が1時まであるので、その後1時から2時まで休憩して、また2時から7時まで治療をしていきます。アシスタントに就く人は患者さんを案内してアシスタントです。検診をする人は患者さんを案内して、機械を使って歯石を取っていったり、器具を使ってお掃除をするしていきます。歯ブラシを使って歯磨きのブラッシング指導していきます。お口の中に悩みがあって来られているので、その患者様のに合った治療だったりをしていくんですけど、患者さんがお掃除だったりしたらすっきりしたとか、気持ちよかったとか、噛めるようになって嬉しいって笑顔を見せてくださった時は、ああよかったなって思います。国家試験なので、女性は結婚とか出産があると思うんですけど、それでもしその職場を離れた時だったり、県外に行くことがあっても、どこででもできるというところが強いなって思います。病院だったり痛みが好きな患者様はいらっしゃらないと思うので、できるだけ細かく今何をしてる、今からどういうものを使うとかいう声かけを大切にしています。まず国家試験が取りたかったのと、おばが、歯医者で働いてたので、それを見て、私もその歯医者に通ってたので、行った時に染色染め出しをして、そのブラッシング指導をしてくれる優しい衛生士さんに憧れて なりたいなって思いました。設備が綺麗だったり、スポーツフェスタとか行事が楽しそうだったのと、私のことにはなるんですけど、いとこが慈恵学園にいたので、ちょっと心強いなと思いました。現役で活躍してる、旧大の先生だったり、企業で働いてる衛生士さんが講義に来てくださったり、旧大での人体解剖とかはいい経験だったので、すごい良かったなと思います。企業の方、衛生士さんが来られて、マウスピースのトレイを作ったんですけど、それも薬剤もらってホームホワイトニング、家でするホワイトニングをできるんですけど、なかなか多分トレーとか作ることないので、この今の歯医者でも作ったりは技工所が作るので作らないんですけど、そういったものを実習でできたので良かったです。そのトレー今も使ってホワイトニングしてます。私たち学校が終わった後に、学校が空いてる時間まで残って勉強してたんですけど、その間先生たちはもう多分帰れる時間なんですけど、みんなが残ってる間は資料作ったり、一緒に問題解いてくれたりして、一緒に最後まで残ってくれて、すんごいありがたかったです。おかげで国試合格できました。うちの歯医者は患者様とたくさんお話しする職場なので、私も先輩に言われたんですけど、なんか年配の方とかも来られるので、ニュースを見て今の日本のことなどをしっかり知っておいた方がいいよと言われたので、ニュースを見たりする習慣をつけておくのは大事だなと思います。患者様のお口の状態が良くなったり、治療が終わってリコールになった患者様を見ていたら、すごいありがとうみたいな、よく噛めるようになって嬉しいって言われる笑顔を見ると、ああよかったなと、すごいやりがいを感じるお仕事です。私も4年目、まだまだ4年目なんですけど、これからも頑張っていきたいと思います。